The local train bound. よいしょよいしょ。うわ、これなんか甘い。甘い。普通小金井行きが参ります。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。来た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 。 Your attention please. The local train bound for Kobanei through service to the Utsunomiya line will soon arrive on track number 3. 来たね。 Please stand behind the yellow line. あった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 。よし乗ろう。よいしょよいしょ。うわ、これなんかさ、最近よりさ、じゃあ食べて。出発する出発するよ。バイバイ。ねえ、お菓子とか食べたい。食べたい。トイレはどこにある次は大宮です。お客様にお願いいたします。電車は事故防止のためやむを得ず急停車することがありますので、お立ちのお客様はお近くのつり革、手すりにお触りください。そのままする。 The next station is Omiya JS24. It may be necessary for the train to stop suddenly to prevent an accident. トイレない。小山駅に着きました。まもなく10番線に普通小金井行きが参ります。サーモサーモ。長いトンネル食べない。おにぎりいらない？じゃあ買いこう。
おいしいね。お願いします。はい、ありがとうございます。ははいい、どうぞ。はいや、いいよ。い、行ってましたね。お願いします。はい、ありがとうございます。ははいい、どうぞ。はいや、いいよ。い、行ってましたね。当てなかった、もう一回。はい、4頭で最近交換になります。ありがとうございます。白だって白。こっちだこっちで。これ渡して。こちら交換で。はい、ありがとうございます。じゃあ4通の方はまず新幹線選んで商品と交換になりますね。はい、ここから1個選んでください。どの新幹線がいいですか？ドクターイエロー。はい。で、それともう1個、ここからここまでの間でもう1個選べる。あ、もう一個選べる。もう1個選べるので、もう一個選べるって好きなの1個選んでください。なんか欲しいやつあったよ。あ、いいね。マスキングテープ。マステにする、じゃあそれでボールと交換になるんでボールもらっていい？はい、じゃあ交換しました。ありがとうございます。いいじゃん、見せて。いいね。動かないのかな、こそれなんだろうね。いいじゃん、いいじゃん。なんだろうね。これ見てみよう。はい、こんにちこんは。にちはどうぞ、よかったらヘルメットも使ってみてください。はーいこちらも着用できます。ちょっと大きい感じで。じゃあちょっとここ前閉めましょう。失礼します。はい、じゃあこれで大丈夫です。じゃあ、ここではですね、6本のボルトがあるので、このハンマーを一緒に持って音が変なものを一緒に探していきましょう。じゃあまず1つ目から。これだけ。これ2回叩いてみる？どれがおかしかったですか？音がおかしかった。もう一回叩いてみる？どれだろう。難しいね。めっちゃ難しい。もう少し分かりやすくやってみましょう。めっちゃ難しい。極端なやり方をちょっとやります。これが普段の平常な感じになります。はい。ちょっと音が、音がやっぱ少し鈍いというか、低い感じがしますね。こうやって緩んでいると今みたいにこうちょっと鈍い音が出ちゃうんですよね。こうなった場合
ボルトが緩んでるっていう可能性をまず私たちは疑ってるんですよ。これはダウン検査って言って、この検査ハンマーを使った作業を私たちは普段行っているっていう感じになります。実際はこの人差し指をこれ添えて叩くっていうのが本来のやり方になります。でこれを添えてやることでボルトからの振動っていうものが一番伝わりやすい。ベテランの社員になるとなんかもう本当これだけで大体分かるっていう人もいるらしいですけど、すごい。これはじゃあここは線路の幅を一緒に当てようのコーナーになります。せっかくなんでヘルメットを取りましょう。どうした？で、実際にですね、こっちの線路の幅を動かさないで、こっちを好きなところに動かしてください。実際の線路がどれぐらいかなっていうのが決まったら、兄さんがこれで実際の線路の幅を測っています。まずこれを好きなところに動かしてみて。ちょっとやってみよう。結構ね、冷たくて重いからね。これよりも外ですか？そうですね、これよりも外です、ね。ここより外だって全然。こっちの方がいいかな。こっちだって。ここで好きなところで止めてみて。どのくらいだと思う？どんくらい広いと思う？実際にこうだからね。一番広いかな？こんくらいかな？こんくらい？いいですか？じゃあこんくらいにしてみようか。はい。じゃあ実際にですね、正解はこの線路の幅は1067ミリです。この機械で測ります。よいしょ。で実際にこれが0だと正解なんですよ。なんで44ミリね、ちょっと広いってことですね。じゃあ実際に一緒に戻してみようか。ここじゃあ一緒に戻してみて。せーの。おーっと思って戻してみた。こんなもんです。誤差1ミリはいいので、これが実際の線路の幅になります。結構広いね。もっとやる広い。でこの上に電車が乗ってるから電車はもっと大きいってことですね。はい。難しいね。マニアックな体験ですいませんでした。いえいえありがとうございます。これが本当の線路の輪切りなので、すごい。冷たいし硬いし。誤差1ミリなんです。誤差1ミリですね。1ミリまではこの計測器で良しとされているので。すごい。ありがとうございます。大人はもっと一番前。いくよ。トマだった。ちょっと可愛い。つけてもらったのか感情がついた。な。やっとつきました。バイバイとしてごらん。バイバイしてくれたね。頑張って歩いてんね全然。ここお水が通る場所なんだよ。
そう。結構さ、奥だね。結構奥だ。おお、いっぱいいっぱいだ。うわ、すごい。ああ、いやいや、触ったやつ取っとく。ダメだよ。ダメじゃないよ。僕、取ったから。あ、ついてたらダメじゃん。いいよ、こう持ってたり。どうぞ。甘い感じする。甘いですか。お、上手に取ったね。葉っぱなでなでしてくれてる。うん。ああ。はい。え、いいの、パパに。うん。優しい。もっと奥行ってみよう。うん。あ。これまだかな。まだだね。これもね。で、それにすんの。これに入れる。でかいやつ取ってるわ。僕のだけどね。でっかい葉っぱもある。でっかい葉っぱだね。いただきます。うん。こっち見て、こっち見て。どう。甘い。甘い。よいしょ。わあ。ご乗車いただきまして、池袋の到着です。
到着大幅に遅れまして誠に申し訳ございません。2番の列車は横須賀線直通大船駅の列車です。楽しかったね。バイバイして。2番線また乗ろうね。が閉まります。